ニュースマグビです。テレビ朝日の竹内芳恵アナと同局を昨年秋に退社した宇佐美由香アナが神対応です。40歳前後の業界人風の男性たち3人との飲み会を終えた2人、足取りはほろ酔い加減の様子。通りかかった男性が2人にふっと近づくと、竹内アナは身振り手振りで男性に対応、宇佐美アナも笑顔で対応していました。どうやら道を聞かれたようです。その後2人はコーヒー店へ。そこで先日お伝えした通り、竹内アナは前の彼についてセキララトークを繰り広げました。雑誌のニュースを動画でチェック、ニュースマグビ。